今回ご紹介するのはデラックス小ゆるぎ弁当です。購入時のお値段は980円でした。その昔、地名の小ゆるぎの草書体を読み誤って小田原と称されたとされる説にちなんで作られた駅弁です。名産の梅だるを模した経木の揚げ物は見た目が特徴的です。味付けご飯の上に東華軒自慢の鶏そぼろを代表としてたくさんのおかずが所狭しと盛り込まれた弁当です。製造元の株式会社東華軒のホームページによれば、若者から多くの支持を得ているそうです。一見小ぶりな弁当ですが、ご飯もおかずも見た目よりボリューム感があります。上に乗った入り卵が茶飯の味を引き立てています。高菜ごま油炒めは食感が素晴らしいです。ご飯がもりもり進みます。エビ天ぷらはボリューム感があり、味も申し分ありません。タケノコのコリコリした食感は大好きです。鶏の照り焼きは肉の味が口の中に広がります。ごちそうさまでした。大満足。